Authorize. Probe Rise. Top Beat Arise. Rising Hopper. A jump to the sky turns to a rider kick. こんにちは、トイズガオです。はい、本日12月21日より公開の仮面ライダー令和ザ・ファーストジェネレーションを、見てきました。はい、まあ年々仮面ライダー映画はね、内容もバトルもすごく良くなっていてですね、で今回 もうストーリーもバトルもかなり内容の濃いものになっていまして、はい、見てとても良かったと思います。はい、まあ、内容に関してはまあいろいろね、あんまりは言えないんですけども、まあ公開されている情報で辿っていくとですね、まあ始まりはちょっと世界が変わっちゃってるんですね。アルトだけがこう今までの流れのまま来ていて、で世界がちょっと変わっちゃっていて、それをなぜそうなったのかっていうのはあるとはわからない。でいろんなところにね、たらい回しにされるんですけども、まあそこでまあイズがいて説明されるわけですね。過去のどこかでちょっと変わ、今までの流れとちょっと変わっちゃっていますっていうのをね、イズはちょっと分かっていて、そこで、ジオがね入ってきて、じゃあ過去に飛んでみようと、そこでこの父親のねソレオが変身したり、もうタイムジャッカーが介入してね、まあ、社長の秘書のヒューマーギアにアナザーゼロワンウォッチをね与えたりして、こう歴史がどんどん変わっていっちゃうんですけども、それを、変わらせないようにジオとゼロワン、アルトとソーゴたちが協力して止めに入るわけなんですけども、まあ、結構ね場面がパッパパッパ変わるんで飽きさせないような展開で、でもう大体行く先々でねバトルになってもう大体もう半分以上はもう戦ってますね。まあ今まで出てきたこのゼロワン、バルカン、バルキリーと、ジオウ、ゲイツ、ウォズ、そしてツクヨミも変身して、まあ映画ではね、敵の勢力とかあんま出ないですけども、滅亡人雷の仮面ライダー、滅び、ジンとも戦ったりね、そういうのが出てくるので、かなり飽きのこない内容ですね。まあ一言で言うともう見どころが満載ですね。もう全部が見どころになってます。はい、まあストーリー的にも、この歴史が変わっちゃったっていうのがまずあって、それを戻すためにこういろいろ戦っているというのがねあるので、もう最後の最後までそれに翻弄されたりね、それを何としても止めようとするところがすごくね見どころかと思います。はい、とても内容としては良かったですね。まあでも最後の最後ね、一つだけちょっとね疑問に残ったところがあったんですけども、まあ最後ねジオとゼロワンがこうまあいろいろ終わってですね。で、またこう、なんかね、こうなるわけですね。で、こうなったんですけども、そこからまたバーンって場面が変わって、またそれぞれの生活に戻っているような、それはちょっとね、わかりにくかったですね。はい。まあ、これはね、ちょっと他の方にも見ていただいてね、あれは何だったのかっていう説明が欲しい感じですけども。はい。まあ、でも全体的には面白かったということでね、もうぜひ、皆さんもこの冬休みにね見ていただくといいと思います。はい、まあ、パンフレットはねもう毎回ねスタンプをね押し忘れたりちょっと擦れちゃったりするんですけども、今回はねうまく押せたと思います。はい、今までで一番良かったんじゃないかと思うぐらいねうまいこと押せましたね。これはねもう毎回の楽しみですね。はい、まあ、あとねグッズとかいろいろ出てましたけども、見てみましたけども、今一つ今回欲しいのはなくてですね。まあ、強いて言えばこのね、ヒデアルト社長ペーパーウェイト。これ税込みでね、2000円するんですけどもね。手に持ってみたんですけど、かなり重かったですね。で、あとこの、受注販売のネオンサンド iPhone カバー。これも結構欲しいなって思うんですけどもね。これは劇場では売ってなくてですね。東映のサイトの方で受注販売で、何ヶ月後かに来るというねものですね。はい、僕今 iPhone5 を使っているんでもうそろそろね何年後かにはサービス終わって繋がらなくなるんですけども、でこの前通知が来てですね、iPhone8 に変えれば機種代金が3000円で済みますよみたいなね、それが来たんで今度それに変えようと思います。まあでも iPhone8 なんでね、かなり前の機種なんですけども、まあ5よりはマシかなと。はい、iPhone8 にしたらこれがね、欲しいなと思います。まあ、あとはね、だいたい今まで出てたのと同じようなグッズなんで、
まあ、過去にねこのライダーとか戦隊の映画でこういうの買ったことありますけども、全然使わないんですよね全然使わないで、こうなんか段ボールに入って何年後かに出てきて、あ、全然使ってないやっていうね、はい、まあ、なのであんまりこの映画のグッズはね買いすぎに注意ということで、はい、今回はちょっと買わずに帰ってきましたね。はい、ということでね、今回仮面ライダーの映画を見てきましたけども、はい、こちら、入場者特典のね、今回は秘伝インテリジェンス名刺と光が森高等学校学生証セット、1パック2枚入りで全6種、全3セットですね。シークレットもあります。はい、セットリストは秘伝あると時は総合、はてなはてなはてなのゲイツ、そして伊豆つくよみ、あ、これは全部欲しいですねはてなはてなはてなは何ですかね、名刺なんで、あとは前社長とかですかね、あとは誰でしょうかね、それをもありかもしれないですね。はい、ではちょっと開けてみたいと思います。まあやっぱね、まあ、はてなはてなはわからないんで、どうしようもないんですけど、このあると相互か伊豆つくよみのね、どっちのセットでもいいですよね。はい、それではせーの、じゃん、お、伊豆つくよみはい、あ、つくよみは名字なんですねつくよみアルピナアルピナアルピナってこう書くんですね。そして伊豆の名刺、社長秘書ですね。あ、住所も書かれてますね。はい、裏面このように英語で書かれてまして、つくよみの学生証、はい、裏面はこの名前書くところですね。はい、ラッキーです。これはまあアルトと相互もね欲しいですけどもこれもねヒロインのものなんでいいんじゃないかと思います。まあ2回目行ったらね、まあ、アルトと相互狙っていきたいと思いますんで、まあ、あとねチケット1枚残ってるんで、また見に行きたいと思います。はい、ということで今回はこちら仮面ライダー令和ザファーストジェネレーションを見てきました。ということで以上、トイズガオでした。ありがとうございました。 Twitter もやってますので、そちらもチェックしてみてください。評価、コメント、チャンネル登録などもよろしくお願いします。それではまたねー。